対決サクサクセス実況16回目の今回戦う選手は日本ハムファイターズに所属西川遥輝と対決だ。今回戦う西川遥輝、先日のゲームで通算200盗塁を達成しました。おめでとうございます。まあ本人が言ってましたけど、何も意識していないってことは言ってましたよね。まあ若いですから、まだまだ盗塁を積み重ねて300、400、500、600、なんなら福本さんに並ぶ数字を叩き出すっていうのも十分可能性としてはあり得る選手ですからね。ただこの200盗塁を達成したことによってですね、200盗塁以上達成した選手の中の成功率というのがプロ野球ナンバーワン歴代1位ということになりました。これまでの1位はね、ご存知の方も多いと思います、巨人の鈴木貴弘、走塁のスペシャリストの成功率が1位だったんですけども、まあ、その記録を抜いて今のところダントツのトップですからね。この西川の盗塁技術に関してはですね、まあ、球種を振り返ってみても本当1、2を争うレベルで今のところ盗塁を積み重ねていってますからね。現在のパワープロでの能力っていうのはこのようになっているわけ。去年の能力を元に査定して作られてますので、パワーもあってミート力もあるよね。そして何よりも走力がやばいよね。これはパワープロの現役選手の中ではトップの走力ですから、その上盗塁の特殊能力ついてたりね、いろいろついてますから、めちゃくちゃ盗塁仕掛けてくるわけ。だから今回の対決というのは、ただその OPS で勝ったり打力で勝つっていうことだけじゃなくてですね、この盗塁の部分で勝っていかないと本当の勝利とは言えないかなと思いますので、西川以上に盗塁できて、そして、まあ、打力もあって守備もあってイケメンな、そういう選手を作ろうよ。今回サクサクセスで作る選手の球団設定は西川同様日本ハムファイターズで、持ち込みアイテム相手走力 S だぜ、ならば僕もそれくらいの走力が必要だ、走力強化カードと、そして多くの特殊能力を得るためにチヤホヤカード、この2枚で作ろうぞ。レッツ対決サクサクセス、ステージ11やっていこう。いきなり宝箱がありますよ。なら取らないと。でもちょっと待って、赤パネルに挟まれてますね。踏まないと先行けないので、まあしゃあないわな。うん、踏んで仕方がない。まあでも宝箱は取れるんだ。中身は補給超人で、もうすでに西川の補給能力を超えてるというね。いいね。で中島、あー走力上げてくれるのはありがたいが、なんかね、盗塁系の特殊能力持ってそうな選手だったので、ちょっとそれが欲しかったな。それを期待してたんだけど。満塁男ね。まあ、多くの選手に会って、盗塁系のね、特殊能力っていうのは本当もらっていかないと、走力だけあってできるものじゃないからね。いつもだからこのサクサクセスで一番作りづらい選手はね、盗塁王を取る選手。それが一番作りづらいっていうことは言ってるよね。秋打ちにハイボールヒッター、秋打ちはちょっといらないかな。まあ多くの盗塁するためには多く塁に出ていかないとダメですから、これついちゃうとね、ボール球にも手出して、まあ、それでね打てるんならいいんですけど、打てるような選手を作るっていうのは難しいですから。うわー、もう選手も逃げんなよ。いきなりなんで逃げんねん。もう鬱陶しいわ、ほんとこいつ。会えなかったじゃねえかよ。宝箱の中身はパワー超人伝でパンチ力もある選手出来上がってる。まあ西川もなかなかパンチ力を持ってる選手ですからね。ただ意外なのは2桁本塁打をまだ一度も記録したことはないということ。あのね、日本シリーズの打ったサヨナラホームラン、満塁のホームランがイメージ強すぎてね、2桁打ってそうな感じなんですけど、実はまだ打ったことがない。9本がねキャリアハイなので意外ですよね。宝箱、よっしゃ来た。で中身は走力超人で、よしよしよし、走力順調に上げられていってますね。この調子でやっていこうよ。でプロ入りカードも手に入れたし、失敗もない。楽しくプレイできるわ。今日の運試しステージ、わー、これ博士いるんじゃないの。いますね。で周りハテナだらけ。わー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 、待てよ、まずこれ走力特化パネルがあるので、それ踏むわ。赤が青に変わる、最高じゃないかお前。はい、これで全部走力パネルに変わったよ。で、まずはおにぎりパネル踏んで、4のみの回復か。宝箱の中身はパワー超人で、博士の力頼るか。いやー、でもね、ちょっと今回は嫌な予感してるんで、どうしようかな。やっておくべき？やって成功すればそれは西川に近づけるが、失敗した時のリスクを考えろ。今順調に作れていってて、いろいろとカードも揃ってるからね、このままいけば西川を超えることっていうのはそんな難しくない。ただ失敗すればこのカード持ってようがこの能力だろうが下がりますから意味がない。ここはちょっとやめておきましょう。うん、勇気のない男とディスってくれても構わんよ。いいんですよ別にね。俺強くなるために現実を求めて追い求めてやっていくから。まあ博士に頼って失敗したこともありますから、
現実的にいきましょう。ここはね、博士はいらない。また宝箱、いいね。次から次へと。いやでもやっておこうかな、どうしようか優柔不断だね。いややりませんよ、もう次行くわ。どうしようかな。あーでもこれ、あー1、2、3、4、5、6、あー宝箱取れないね。もういいわ、とりあえずこのまま愛想力 B にできたし、パワーもあって、これで次のステージ行きましょうよ。博士はいらない。今回作る俺のシナリオの中には入ってないから、博士という人物はね、必要がない。このステージ、あーちょっと待って、体力回復したいんだが、おにぎりパネル遠いな。レア度初級までをくれたね。で宝箱の中身は補給超人ね。総力持ってあげたいんで、総力系プリーズよ。まあ、彼はいるが、吹っ飛ばしカードはあるからね、そこは大丈夫。横にいる選手杉谷か。あー、おパネルが赤く輝き出すのであれば、俺たちがやることは何も残ってないので、次行くのが正解ですね。なんかこれなら博士の手術やっておいた方が良かったんじゃねっていう声出てると思うんだけど、俺もそう思う。なんかしょうもない選手になっちゃってるけどね。まあいい。あ、博士いるじゃないですか。一度二度現れる、なかなか珍しいよこれね。現れたのであれば、もうこれじゃあ受けに行きましょう。やっぱこのまま作っても強い選手にはならないからね。やっぱ強い選手作るためのシナリオには博士が必要ですね。パネルが輝き始める。いろいろ追加来たよ。カレンも来る。まあ失敗はないから大丈夫だ。体力も回復。 OK、 博士プリーズ俺に力を与えてくれ。もう今の博士にすがる思いでね、やっていくしかないんだから、お願いします、強くしてください。だどうだ、手術は、イエーイ、博士ありがとう。もう何でも願い叶えてくれるシェンロンか、ハハ助かるわ。強くなったぞこの野郎。でももっと豪快に、もっと激しく強くなりたいよね。なのでもっと力を貪欲に求めていきましょう。成長を止めてはならない。パネルが追加。もうマイナスおにぎりパネルが出てきた。これはちょっと鬱陶しいね。ゴールの通る道にありますから。あーどうしようかな。ちょっと待てよ、ね、カレンもすごい勢いで来てるし。はい、まあ、カレンは吹っ飛ばせるから大丈夫。まあ、ゴール行かなくてもいいからね、プロよりカードあるので。とりあえず一回シャッフル踏むわ。で、あの宝箱取って終わるのが理想かな。で、盗塁系の特殊能力だったり起用法っていうのもつけていきたいんだけど、ちょっと難しい。ほんで宝箱も遠いし、あーどうしようかな。もうこれ、このままちょっと終わりたくないんですけどね。でも終わるしかないじゃん。もう近くにある総力パネル踏んでゲームセットかな。でも望みを次に託したい。ちょっとここは待てよ。ハテナパネルでちょっと回復とか狙っていければ。どうだ、パワー強化カード。ダメだこれじゃ、残る体力は3でしょ。ほんで横にいる選手っていうのは清水。赤パネル踏むことによって能力下げるからね。まあでもちょっと会ってみよう。ほんだもしかしたら総力系とか上げてくれる肩力かい。まあいいんだけどね。ほんでその分総力下がるんかい。なら会わん方が良かったやん。もうこれで終了ですよ。もうこれなんなら博士の手術もう一回やっておけばよかったね。あのステージ3のところでね、二度成功してたらこれパワー総力肩力オール S になってたでしょ。二度成功することが珍しいですけども、ちょっと優柔不断が生んだグダグダ、それもあってか、なんか理想通りにならなかったね。出来上がった選手の能力っていうのはこのようになってますね。総力に関しては A と平均以上は間違いなくあるでしょう。球界でもトップクラス。ただ西川には及ばない。10以上もステータスが違うからね。まあその上この選手にはやはり特殊能力がついていないこと、そこがあってか、まあ盗塁では大きな差が出そうですけどね。まあその分僕の選手には肩力もあって、そしてパワーもありますから、まあ打力の面では西川を圧倒しそうな雰囲気はあるが、まあテーマに合った勝利っていうのができるかどうか、そこはちょっと疑問ですけどもね。まあ出来上がった選手がこれなので仕方がない。これでイケメン西川春樹をぶっ倒す。今からペナントで回し、西川春樹と対決だ。今回の対決サクサクセス、互いの選手を2回ずつ回して、通算成績とキャリアハイの成績2つを見比べて勝敗決めていこう。互いの選手をオートペナントで回す際は、打順は1番センター固定でいきます。まずはイケメン西川春樹から1回目2回目とオートペナントで回していくからね。もう僕の追い求める理想のリードオフマンっていうのがまんまこの西川春樹の能力なので、まあ、リードオフマンとしてかなりの好成績を残してき、そしてかなりの盗塁をしてくると思いますので、果たしてそれがどれだけの数なのか今から見ていきましょう。西川春樹1回目シーズン開幕。じゃい。
西川の1回目シーズンが終了ね。成績オープン、ダダダダダン、どうだ、打率は2割8分4厘ですね。まあ、ミート能力が C ということを考えれば高くもなく、そして低くもなく、能力通りって感じじゃないでしょうかね。そして143ゲームフル出場で587打数の167安打。2塁打33本で3塁打8本。まあ、広い本拠地だし足も速いから多いですね。で、本塁打は何本？おーい、14本打ってくるんだね。まあ、2桁打ったことのない選手と言いましたが、このペナントでは打ってきましたね。まあ、それだけのパンチ力ってやっぱ持ってると思うんで、まあ、リアルな西川もぶっちゃけね、あれだけのなんか、能力というか、あんな感じならば、本気打つんじゃないですか、2桁ね。ほんと、打ってないことが不思議な選手ですからね、能力的には。まあ、14本ですね。そして、打点は51打点。得点圏打率は3割2分。得点は91得点と、まあ、当然チーム最多得点ですね。多くの得点に絡んでいる。三振が124個、リードオフマンタイプにしたらちょっと多いような気がしますけどね。で、フォアボールが60、デッドボールが1つで犠打3つ、犠飛2個、併殺3つで盗塁は40個で成功率は8割ですね。いや、高いし多い、最高なリードオフマンですね。ケチつけるとこが何もねえ。イケメンで率2割8分残せて、本塁打2桁打てて、併殺も少ない、得点にも多く絡む、フォアボールも選べる、そして盗塁40個。え、弱点ないやん。一つくらいなんかあって、異常に臭いとかね。なんか鼻水垂らしてるとか。あってほしいんだけど、ないですね、弱点がね。出塁率は3割5分1厘、長打率4割4分で、OPS は7割9分1厘と、なかなかの攻撃力持ってる上に盗塁40個してきますからね。いやー、なんか美しさすら感じてしまう OPS だね。もちろん高ければ高い方がいいのがこの指標ですけど、なんかこれだからいいんだよね。この場合、やっぱリードオフマンっていうのはね、なんか高すぎたらリードオフマンで使うより2番とか3番とか中軸を任したくなるからね。だからこの場合も完全リードオフマンタイプの OPS であり、まあ成績ですから。いや、素晴らしいね。こんな選手、ちょっと我が巨人軍に一人いてほしいんですけどね。西川さんっていつ FA になるのかな？楽しみだね。巨人が取ってくれること。そして守備では、エラーは8個。外野守ってのこの守備率っていうのはちょっと異常な数字ですね。ほんでセンターでしょ？まあ、守備範囲が広すぎるがゆえのこれなのか。いや、西川の場合が補給能力これですからね。なので、まあ、守備範囲広すぎるのもそうだし、また本人自身もね、補給能力が低いから、その二つが重なってのこのエラー数ですね。まあ、守備に関してはもうこれ当然褒められたものじゃないでしょう。下から数えた方が早い守備力じゃないですか。西川、1回目シーズンタイトル受賞なるか見ていきましょう。まずはベストナインから。外野ベストナイン、柳田、秋山、ロメロ。強すぎて入れずって感じかな。で、まあ、ゴールデングラブは秋山、荻野、加藤で選ばれず。そして個人タイトルは、何か取れたか。あ、盗塁王を取ってますね。はい。ただ取れたタイトルはそれのみ。パリーグはほとんど秋山、柳田。もうこの辺がね、タイトルホルダーですから、ちょっと西川さんレベルでもなかなか取れないんだよね。1回目シーズンが終わり、続いて2回目シーズン、西川春樹オートペナント回していきたいと思いますのでね。まあ1回目ある意味予想通りというか、まあ西川らしい成績だったかなっていうような気がするんですが、まあ2回目シーズン果たしてどのような成績を残してくるのか見ていきましょう。西川春樹2回目シーズン開幕、ジャイ。西川の2回目シーズンが終了です。1回目以上に数字を上げたのか、はたまた落としたのか、どっちだ、見ていこう。成績オープン、ダダダダダン、どうだ。まず打率から2割9分9厘なので上がってますね。あと1厘3割届かずか。まあ見栄え的には3割届いてた方が良かったですけど、まあ僕的には届かない方が勝つチャンスがあるからね。まあ西川は2シーズンでどちらも3割が打ってきませんでした。そして143ゲームどちらもフル出場で581打数の174安打、2塁打30本、3塁打7本とまた多く、本塁打は何本、21本？おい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 、まあ、2桁打てるのが当たり前だと僕は思ってる選手なんですけども、ただ20本いく選手だとは思ってないよ。ちょっと待てよお前、またこれなんやねん。これチーム3番目、中田翔と並んでのですからね。
西川が多すぎるし翔さん少なすぎだしっていう、まあ、ツッコミどころもあるけどもね、21打つ西川いたらもう侍ジャパンに選出されますね。選ばれない方が不思議ですよ。やばいねこれ。打点は64打点、まあこれだけのね本塁打打ってれば打点も増えますわな。もうほんと1番で使うのがもったいない。絶対3番でしょこれ。3番2番でしょ、間違ってるね。得点圏打率が3割3分3厘ですね。チームトップの数字を叩き出している。で得点も114得点と100点超えてますね。んで三振115、フォアボール85と選びまくり、デッドボール3つ、犠打7、犠飛1、併殺4で盗塁48盗塁、まあ、さっきよりもね出塁数っていうのは増えてますから数も増えるわな。成功率も8割超えですから、さっきよりも成功率も高い。数も増え、クオリティも上げてくる。そして本塁打も打ってくる。お前覚醒しすぎやろこの野郎、やべえな。出塁率は3割9分1厘、長打率は4割8分4厘で、OPS は8割7分5厘ですね。もうリードオフマンという枠を飛び越え、チーム最高 OPS を叩き出してますから、ほんとこんなやつを1番で使う監督ってどうかしてるよね。はい。完全にクリーンアップ3番打たしたいです。打たしたらどんだけ打点を稼ぐのか、いろいろと気になりますね。なんだよこれ、1回目と2回目別人じゃないか、ほんとね。中身入れ替わって、いや違う、イケメンな西川さん、これも西川春樹なんですよね。ただこんだけ好成績を残してるリードオフマンがいる日ハムはドベというね、なんでこんな負けんなんていう、まあ野球って一番の選手だけでやるスポーツじゃないので、いろんな人の力あって、そして勝てるスポーツなんで、なんかあれですね、一番の西川だけが頑張ってるんで、あのイチローが全盛期所属していたシアトルマリナーズを思い出してしまいますね。悲しいね。西川は活躍しました。なおマリナーズは、なお日ハムは的なね。さあ2回目シーズンもタイトル受賞なるか。まあこれだけの盗塁数ですからね、取れるんじゃないですか。ベストナインは相変わらず柳田、秋山、ロメロ。この成績で枠に入れないって相当ハイレベルだよこれね。はあ、入れてもおかしくないんですけどね。ゴールデングラブも取れず、そして個人タイトルはやはり盗塁王取ってきましたね。2シーズンにわたっての盗塁王、さすが西川春樹。これで2回のシーズンが終了しました。1回目と2回目の成績はこちらになりますね。1回目もすごいんですがね、2回目がさらに数字を上げてこれですから、ちょっと本当予想もできないくらい本塁打打ってきてね、ほんでフォアボールを選び、出塁率も高い。まあリードオフマンとしてもう一選手としてケチのつけるとこがね、まあ、ほんと守備くらいしかないようなね、そんな成績ですから、まあこの2つの中でどちらがキャリアハイかと言われたのも、これは当然2回目シーズンということになります。続いて西川の通算成績はこちらになってますね。まず打率から2割9分2厘と高く、本塁打も35本、打点は115打点、得点圏打率3割2分6厘で、得点はなんと205得点ですからやばいですよね。でフォアボールも145個選び、盗塁では88個、2シーズンで88だからね。で成功率も高い、出塁率は3割7分1厘、長打率4割6分2厘、 OPS8 割3分3厘、受賞したタイトルは盗塁王2シーズンにわたって受賞しました。本当にね、何度も言いますが、あのもうケチをつける部分っていうのが何一つないので、やばい数字を残された。僕の選手まだオートペナントで回してないですが、ちょっと敗北濃厚って感じになっちゃいましたね。続いて僕の作った選手をオートペナントで回していきますのでね、西川同様1番センター起用です。まあ、能力がね全くタイプが違う選手同士の対決だからね、僕の選手はもう完全パワー、まあ、走力もありますけど、まあ、パワー特化型と言ってもいいですから、まあ、出す成績っていうのも大きな違いが出てくるとは思うんですけども、まあ、西川に負けないね、盗塁だったり、そしてやっぱパワーの部分で西川以上の力を発揮して、まあ、このパワーですからね、30超えて40の壁もですね、打ち破れる、そういうポテンシャルを持ってると思いますので、まあ、そのパワーを存分に発揮してくれることを期待して、オートペナントで回していきましょう。僕の作った選手、1回目シーズン開幕、ジェイ。僕の作った選手1年のシーズンが終了だ。自分のパワーを発揮し、西川の倍の倍の倍のホームランを打つことはできたのか見ていこう。成績オープン、ダダダダダン、どうだ。
まず打率では2割7分3厘。これはチーム2番目の数字ですね。近藤がかなり打ってますが、まあ僕の選手もミート能力の割には結構打ってきました。ほんで143ゲームに出場して590打数の161安打。2塁打34本で3塁打は2本。デッキになる本塁打は何本なの？見せてどうぞ。31本。まあ、30本の壁を破ってきましたね。こんなやつをリードオフマンで使うアホか言われるけどね。いや、まあ、31本はいいんだけどね。まあまあまあ、2回目もあることだしね。まあ、1回目はこれで十分でしょう。うん。で、打点71打点。ほんとこれリードオフマンで使う意味がないというね。得点圏打率は2割6分1厘。で、得点111得点。まあ、自身のやっぱ本塁打も多いこともありますし、この選手走力も高いからね。西川並みの得点数稼いできましたよ。やっぱリードオフマン得点かす、絡むこと、これが一番求められるんでね。で、後ろには近藤もいるわけですから、なおさら得点数もそら増えるわな。納得だよ。三振127個と、まあ、三振率考えてもリードオフマンではないですね。フォアボール62、デッドボールが6個となんか謎の多め、いじめられてます。勘弁してくれよ、お前。パリーグに藤浪化してるやつが大量にいんのか。藤浪は一人だよ。ピクミンみたいにいねえんだよ。で、疑似一つ、併殺は2と少なく。ただ、盗塁は9個。やはりこの辺は起用法だね。走力はあるからもっとやれると思うんだけど。まあ、起用法がついてないから数は少ない。西川と比べても差出すぎでしょう。成功率も低いしね、何よりもね。まあ、これならむちゃむちゃに走らない方が良かったね。起用法ついてなくて良かったわ。出塁率は3割4分7厘。長打率4割9分5厘で OPS は8割4分2厘ですね。まあ、高いっちゃ高いんですけど、この OPS っていうのは長打率寄りですよね。出塁率寄りではないので、まあ、平均的に考えたら出塁率3割4分7厘高いですよ。これチーム2番目の数字ですからね。でもやっぱりリードオフマンに求めるのであれば3割5分っていうのは超えて欲しかった。西川が超えてたようにですね、僕の選手にもそれを求めたんですけど、まあちょっとこの部分で頼りなさを感じてしまうかな。まあその分パワーはあるんですけど、まあパワーを発揮する打順ではやはり何度も言いますがないので、そこでアピールするのではなく、もう少し自分のそのポテンシャル通りに動いて欲しかったですね。守備でもね、精細を欠いてます。西川同様エラーが多い。何今回全体的にこのエラーの数ね。守備悪いやつ同士の対決じゃないですか。そんなんいらへんねん。どっちもよくあってくれ。打力もいい、守備もいい、足も速い、そういう選手同士の対決になるかなと思ったんですが、どっちもエラー多いんでげんなりやね。年間表彰式です。西川同様何か個人タイトルを取ることはできたのか。まあ、あれだけの本塁打を打ってますから、本塁打王のチャンスもあるっちゃあるんだが、どうだ。まずベストナインではやはりこの柳田、秋山が硬い。そしてデスパイネが入ってる。お前 DH ちゃうんかい。近藤が DH で取ってますからね。まあ、DH で取れなかった分なぜか外野の部分で取ってくる。わけわかめだわ。俺でもよかったんだけどね。はい、ゴールデングラブも取れず。そして個人タイトルは、首位打者近藤、本塁打王、打点王は柳田か。で、盗塁王は西武の秋山が受賞してますね。残念。ライバルが強すぎて、取れまへんわ。1回目シーズンはこれにて終了。続けて2回目シーズンですね。まあ本塁打31本と打ってきたんですけども、やっぱりですね、もっともっとこの本塁打の部分で差を上げていかないと今回対決になりません。もっと話してくれないとね。なので2回目シーズンでは、31ではなくそれ以上40、50期待したいと思います。僕の作った選手2回目シーズン開幕。じゃい、2回目シーズンが終了だ。西川同様ここで数字を爆上げすることはできたのか。ここで上げるか下げるか勝敗に関わってくるからね。見ていこう。成績オープン、ダダダダダン。どうだ。お、率に関しては2割8分2厘で上がってますね。これまたチーム2番目の打率。試合数もね、2シーズンにわたって143ゲームフル出てますからね。いいですね。1番でずっと出続けられるスタミナがあるということはね、チームにとっちゃプラスしかないでしょう。そして打数593打数の167安打。2塁打33本で3塁打は2本。で、気になる本塁打。さっきよりも上げたの下げたのどっちなの ?25 本下げたな。西川とほぼ変わらねえじゃねえか。4本多いってだけだよ。なんでお前ここに来て下げんだよ。その分その他の数字が上がってるってことかな。本塁打は下がったけどね、打率は確か一部上がってた。じゃあ盗塁は
出塁率はその辺どうなの見ていかないとね。本塁打だけで判断しちゃダメだ。その他の数字が良くなってるパターンもあるからね。でもやっぱパワー考えたらもっと打ってほしかった。打点61打点。まあやっぱちょっと減ってますよね。得点圏打率は2割8分6厘。得点は102。2シーズンにわたって100得点以上記録してますから。三振133個。フォアボールは61個で、数は増えてないですね。デッドボール3つ。儀比が2、併殺4、盗塁はたったの4つのみ。お前なんやねんそれ。本塁打減ったからもっとフォアボールだったり盗塁の部分増えてるかなと思ったら大して上がってないというか減ってるじゃないですか。さっき8個に対、9個に対して今回4つですからね。何があったんやお前。せめてもっとしろやね。盗塁成功率は8割。いや率はいいんだけど数よ。なんやねん4個って。4個なんてその辺の選手でもできるで。なんでお前その自慢の走力全く発揮しないわけね。で今回はパワーもあまり発揮してないしね。能力通りの野球をしてくれてないですね。で出塁率では3割5分1厘長打率では4割7分で OPS では8割2分1厘と上げてないですね。むしろさっきよりだいぶ落ちました。そら本塁打ごっそり減ってるんだから減るわな、落ちるわな、納得だわな。もうちょっとね、期待に応えてくれない。まあ、本塁打減るのはいいよ。打率落とすのもいいよ。盗塁もっと頑張ってくれ。何度も言います。やっぱこの辺、起用法ですね。もう起用法なんてつかなくていいから、お前独断でやれよ。俺の作った選手なんだから。俺の言うことを聞け。なんで俺の言うことを無視して4個しかしてねえんだよ。盗塁がテーマの対決でまさかここまでしないとはね、テーマ通りの対決になってねえ、今回。2回目シーズンタイトル受賞はどうだ。ベスト9は取れない。ゴールデングラブも取らない。そしてその他個人タイトルも何も取れない。俺には何もない。これで僕の作った選手もまたシーズンが終了しましたね。1回目2回目の成績はこちらです。どちらがいいかと言われたらやはり1回目の方が数字はもうこれね、断然いいわけですから、こちらがキャリアハイということになりますね。通算成績では286ゲームに出場して打率は2割7分6厘本塁打は56本、打点は132打点ですね。で2シーズンの得点数が213得点と多く、盗塁はたったの13、成功率は7割2分2ワンシーズン。これでね、1回目2回目でこの13個ずつしてくれたんならまだちょっとわかるんですけど、2シーズンでこれや。残念。出塁率は3割4分9厘、長打率は4割8分3厘で OPS は8割3分2厘。受賞したタイトルは何もなく、これで僕の作ったサクサク16のシーズンも終了です。はい、これで互いの選手のシーズンが終了しましたので、今からどちらの方が成績いいのか、勝ったのか負けたのかを決めていきますのでね。じゃあまずはですね、キャリアハイの成績から見比べていきましょう。こちらになります。数字をパッと見比べた瞬間にですね、キャリアハイの勝敗つかないかい。 OPS ではね、単純に8割4分2と、そして8割7分5で負けてますからね。そこで勝っておいたらちょっと議論もあったんですけど、そこですら負けてる上に盗塁では48盗塁とたったの9個、これだけの差が空いてますからね。キャリアハイどちらの方がすごい成績を残したのかと言われたら、もうこれは当然西川春樹に軍配が上がります。続いて通算成績ではこちらになってます。通算成績もキャリアハイ同様、 OPS では1厘の差で負けている。だからここだけでも勝っておかなきゃダメだったの、なんでここで負けてんねんっていうね。まあこれだけですね、盗塁出塁率だったりそういう OPS、 ほんでまあ受賞したタイトルの違いというね部分を考えればですね、今回の対決サクサク進むものすごく分かりやすい対決になったわけなので、俺の口から結果発表といきたいと思います。次回16回目の今回、イケメン西川春樹と戦ってみたその結果は、ブサメンピーマン粉砕イケメン西川の勝ち。それでよろしいでしょう。粉々にやられました。身も心もね、生きていけねえっていうレベルでね。
見事敗北ですよ。お見事。こんな負けっぷりもなかなかないですね。気持ちの良さすらも感じてしまう、そんな負けっぷりです。清々しいわ。まあ、僕の選手は本塁打では西川を上回っているからね、中にはね、いやホームランを打ってるんならピーマンの勝ちの方がいいんじゃないのと思う方もいるかもしれない。でも一つ言わせてくれ、その野球感古いぜ。本塁打で評価される時代っていうのはもう終わってるからね。もちろん打てた方がいいですよ。ただそれ以外のね指標も見られる時代にこの日米ともになっているわけですから、まあ、僕の選手も本塁打だけじゃなくて出塁率もそれなりにあって打率もあるんですけども、西川と比べたらどうだ。やっぱリードオフマンとしてね、やっぱ一番求められるその出塁率という部分でやっぱ差が開いて負けていること、まあ得点数では勝っているとはいえど、これはチームに依存しますから、本当西川は強いチームにいたらなお光り輝きますからね。これが例えばソフトバンクとか西武とか行ってみ、やばいよ。山賊打線がさらに強化され、ソフトバンクがさらに強くなり、パリーグ全くおもんない時代やってくるで。これで今回の対決サクサクセスは終了ということになります。よい。シリーズ3連勝でこの動画を迎えたわけなんですが、まあ今回負けちゃったことによってその連勝も止まり、また通算でこれで10敗目ということになりました。現在7勝10敗ですね。まあ勝ちたかった対決サクサクセス、勝てなかったのはなんでだ。俺がブサメンだったから。イケメンだったら勝てている。神様を憎みますよ今回の対決。なぜ俺をイケメンで産んでくれなかったのか、いろいろと神に対する不満が積もりに積もってるんですけど、抑えてこらえて終わりましょう。まあ西川がねほんとすごい成績残してきましたから、ああいう成績残されるとですね、ちょっと対決にならないかな今回作った選手ではね。まあ勝つためにはもっともっと強い選手を作ればシンプルに勝てる話ですから、もう強さを追い求めて今後もやっていきます。まあ10敗目を喫したから何なんだ、まだまだシリーズ続けていく、勝利を積み重ねていく予定ですから、またねいずれ西川と対決、その時はブサメンの俺が勝ち、イエーイお前ブサ行くって西川を煽れるようなね、そんな成績を叩き出す選手を作りたいと思いますのでね。次回の動画ではまた別の選手と戦う予定だ。お楽しみにね。ここまで見てくださった皆さんありがとう。グググググバイ、また会おう。